はお乗り換えです。再度ご乗車ありがとうございます。この電車は湘南江ノ島行きです。お待たせいたしました。本日も湘南モノレールをご利用いただきましてありがとうございます。この電車は湘南江ノ島行きです。次は富士見町です。お客様にお知らせいたします。車内および駅構内で不審物を発見したときは手を触れずに乗務員または駅係員にお知らせください。皆様のご協力をお願いいたします。ご乗車いただきましてありがとうございます。お客様にお願いいたします。駅構内でスマートフォンと携帯機器を操作しながらの歩行は大変危険ですのでご覧ください。またお困りの方をお見かけした際にはお声掛けや見守りなどご協力をお願いいたします。富士見町です。当駅でお降りの皆様にお願いいたします。お降りの際、ご使用済みの乗車券は駅備え付けの切符入れにお入れください。IC 乗車券は黄色の改札機にタッチをお願いいたします。次は湘南町屋三菱電機前です。皆様にお願いいたします。進行中揺れますのでお立ちのお客様はお近くのつり革手すりにおつかまりください。湘南町屋三菱電機前お出口は右側です。湘南町屋です。前の方に続きまして順序よくお降りください。
次は湘南深沢、湘南深沢です。湘南深沢、湘南深沢です。ご使用済みの乗車券は備え付けの切符入れにお入れください。IC 乗車券は黄色の改札機にタッチをお願いいたします。次は西鎌倉、西鎌倉です。西鎌倉、西鎌倉です。
次は片瀬山です。片瀬山です。お出口は左側です。当駅でお降りの皆様にお願いいたします。お降りの際、ご使用済みの乗車券は駅備え付けの切符入れにお入れください。次は目白山下です。目白山下です。お出口は右側です。次は湘南江ノ島終点です。お忘れ物ございませんようお支度ください。本日も湘南モノレールをご利用いただきましてありがとうございました。まもなく湘南江ノ島終点です。車内にお忘れ物、落とし物ございませんようご注意ください。お出口は右側です。ご乗車ありがとうございました。湘南江ノ島終点です。初めて